の朝、ある85歳の女性が救急車で運ばれました。原因は電子レンジで温めた食べ物でした。実は私たちが毎日気遣っている電子レンジには決して温めてはいけない食べ物があるのです。これを知らないとあなたも同じ危険にさらされるかもしれません。その女性の名前はつつむきさんと言いました。一人暮らしでとても気性面な方でした。毎朝夜6時に起きて前日の残りを温めて食べる。それが彼女の日常だったのです。